カズの趣味部屋へようこそ。今回はね、もうすでにガンと出てますけれども、ワンピース大海賊百景からね、フィギュアゼロ、そちらのロロノアゾロ、はい、こちらが出ました。はい、こちらにね、オーバーレールランキングス2って書いてあるけど、まあルフィの次第2位、まあこれファン投票みたいなやつなのかな、にゾロが第2位と。毎回第2位だね俺は楽しむ時間なんてねえんだよはい、ルフィはね以前紹介しましたんで、それの対となる麦わら海賊団の2番目、はい、ゾロですね。こちら待ってましたね。私の一押しキャラですから。はい、ただね、こうやったら細長いね細長くて奥行きがある感じ。うん、ルフィの場合はね横にこう広かったんですけれども、ゾロはね細くて奥行きがある。はい、ということでね、こちら早速開封しちゃいたいと思います。はい、早速ね開封しました。ちょっとねブリスターの状態はね、ブリスターの状態いつもね確認するんですが、まあ至ってねなんてことはなく普通に入ってるだけなんで、ちょっと今回は省らせていただきました。はい、で早速ね現物見ていただきましょう。こちら、はい、いやこれはまあね、ちょっとゾロもこれかなりいいですよ。これルフィに続いてのこのゾロ、もうこのポージングがかっこいいよな。もう勇ましすぎだろう。はい、で右手にはもうエンマをね抜かんとする様子、素晴らしいねこのシーン。いやー、このねエンマのこのね波紋もね一応こう細かく、まあ見づらいですがちゃんとペインティングされてますね。はい、でサヤ、これも忠実に再現されてます。でゴソンガン、かっこいいいやこれいいね。やっぱりこのシリーズはなんだ、ルフィに続いて、ルフィとチョッパーに続いてね、出来いいですよこれ。いや、かっこいいなぁ。こうね、マリモヘッドがちゃんと再現されてますね。はい。いや、これ、いいね。顔似てるね。かっこいいわ。うん、これはいい。いや、このね、鬼徹もすごい、よく再現されてますね。台座はね、もうコインがバーって散りばめられている中に骸骨。はい、シャレ神戸ですね。こちらがポツンとねワンポイントで入っているのがね、ちょっと粋だなと思います、うん、あとねこちらの鬼ヶ島編のねこのゾロの衣装、こちらも再現度が高いしね、何よりね安っぽくないんですよ。本当になんかこう艶消しでこうグラデーションがめちゃくちゃね細かく再現されてるんですよ。濃いところは濃く、薄いところは薄く、うん、めっちゃいい。でこの腰巻きのねこのたなびき具合、躍動感ありますね。うん、いやこれフィギュアーツの中でもこれゾロかっこいいな。これ、いやこれはとマジでちょっとこれはね
ソロはちょっとどうかなとは思ったんですけれどもね、いや良かった、これ出来良くて、はい、まあ、台座はねこれ連結できる感じにはされてるのかな、うん、まあ、一応ねこの後次のね動画になっちゃいますけれども、波を開封するんでね、波開封し終わったらちょっと3体並べたいと思います。まあ、とりあえずね今回はゾロということで、はい、ご紹介させていただきました。この後ね回転台座にてお別れしたいと思いますんで、ぜひ最後までね、見ていただければなと思います。でね、次回はね波の方開封してご紹介しますんでね、この機会にチャンネル登録していない方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。では今日はこの辺で、ご視聴どうもありがとうございました。